回します。はい、どうも、しんだろです。よいしょ。本日も前回紹介した佐藤さんがいます。鈴木です。で、今日はですね、プロ企画なんですけども、なんと前回動画で「ハラさん見ないでください」っていう動画だったかな、上げてるんですけど、バイクを買いに行きます。バイクやぞ、余裕やぞ。ワクワクして寝れんかったからな、昨日ワクワクして。このドキドキがわからんか。わからないです。わからん。今からまあ車に20分ぐらいですかね。でしかも今回なんとね、仲間も来てくれてるんですよ。僕のまあ映るかわかんないですけど、僕の友達が2人来てくれてまして、もうしゃべならぜひ行きたいと、早速その3人とツーリングしながらご飯でも食べたいなと思います。今日はどうですか。いい天気ですね。どう、バイクとか好き？女の子から見てバイクはどうな？いいと思います。乗ったことある？後ろに。やんちゃんやな。女の子から見てバイクはどういうイメージなんて。尾崎豊やね。盗んだバイク。女の子から見てかっこいいなと思うバイクのシルエットって何なの？いろいろあるやん。ビッグスクーターみたいなタイプが好きなのか。私はアメリカンですね。今日行くバイクなんでしょう。楽しみです。2店舗ぐらい見て回ったんだな。もうほんまになんかかっこええなと思って、そのバイクはすぐ選んじゃいました、その場で。なんでかっていうと、もうなんかやっぱいいバイクでそんな高くなかったよ。まずもう予約がおったやんって、何人か狙ってる人が 2,3 人おるって言われて、じゃあもう買いますって言って。楽しみです。僕はなんで下からおんねん、ブサイクで釣るやろ。上から撮れ。そう、上からすぎるやろ。最近やっぱ思うことはな、ちょっと嬉しいねんな。こういう仕事をしだしてさ、前まではさ、お金の余裕もなかったしさ、自分の好きなことあんまできんかったわけよ。今やね、自分の好きなことをの延長線上でこうみんな見てもらえるってのが嬉しい。今日分からんねん、これ再生数5000とかやったらこんなに聞き語ってるけど。もうすぐ着きます。あのドキドキしてます。ちょ、ほんまに緊張してた。普通にバイク自体乗るのがもう何年ぶり。原付のジョグ乗ってましたから。佐藤さんはあれやんな、鈴木。鈴木さんはあれやんな、 K-POP が好きやんな。え、ちゃうっけ。まあ音楽が好きです。できんな。いろんなジャンル聞いたりします。できんな。おるわそういうやつ。ストーリーでジャケシャだけ乗せて、背景こっち系のサングラスかけて、できんな。あれ女あのタツ。もう着きますよ。ドキドキするな。久々に緊張するな。違う緊張感やな。おかんに怒られるかもっていう緊張感もある。ここ曲がったらすぐでゴールですからね。ドキドキ。マジドキドキや。いや、ほんま天気で、お前天気日和。天気日和、新しい言葉。目的地に近づきました。いよいよ手続きということで大緊張。大緊張。どう、今日はバイクに似合うような格好で来たけど。素敵。よろしいですか。はい、すいません。あ、すいません。お前申し訳ない、こんな。最近の今日は、ただこれからですね。はい。449,750円。これ一つ、少しお値下げとかできたりしないですかね。このタイミング。俺、ここで一つ交渉を。1円でも安く。確認は一応します、ね。おこれが YouTuber です。もうぜひ皆さん、セブンスターサイクルさんに来てください。いいバイクいっぱい置いてますから。いいバイク、いいバイク。いいバイクいっぱい置いてますもんね。YouTube やってますもんね。そうですね、はい、活動させてもらって。そう、YouTube もあるぞこれ。で見てくれます。一応総額が今ご案内したのがこちらなんですよ。449,750円。はい、まあ込み込みでね。こちらがなんと、おマジ楽しい。なんと、なんとこちらですね、750円。これ35万で私も買ってるんです。本体価格が一応36万9,900円なんで、車両本体から2万円しか利益が出てこないんですけど。なるほど。ガチ事情なんですけど。確かにそんだけ良心的な値段でやってるってことですよね。がっついてるつもりもなくて、数百円単位で申し訳ないんですけど、もうぜひそれでお願いします。申し訳ない。いや、むしろありがとうございます。レビュー大成功。すいません、カメラ回しそんな申し訳ない。そんなちょっとプレッシャーになりました。怖いで。現金やって、現金やって、やめろ。あの大事な研究50万下ろしてきましたから。まあ改めて動画で説明すると、実はこれけど一部ね負担してくれてる会社がいてましてですね、どこかというとオリエンタルラウンジっていう相席屋さんになるかなのなんか TikTok キャンペーンがあって、投稿ハッシュタグつけて投稿したらなんか景品当たりますよみたいな。そこでまず原付が当たったんですよ。けど僕原付じゃなくてその二輪のバイクが欲しいですって言ったら、じゃあ原付代分ぐらいは負担しますよということで、あの今回だから実際は一部負担してくれてます。ぜひよかったら皆さん、あのオリエンタルラウンジ、皆さんぜひよかったら行ってみてください。やばいな、なくなんねんで。興味悲しいです。あれ。これマジでかっこいい。こういうのかっこいいと思う。うん。鈴木も。鈴木も。ややこしいな、バイクで鈴木ってなんか。もうマグナ乗ろうと思ってたんですよ。憧れの先輩が乗ってたんですよ、マグナ。マグナ50って 50cc のやつなんですけど。もうね、大学でこんなに来たらすごい。それがかっこよくて、マグナにしようと思ったけど、やっぱりこうやめて、今日はまあどれでしょうって話ですよ。ほら、見てみ、ケロロ軍曹みたいな。ヘルメットあるぞ、ケロロ軍曹みたいな。笑えよ。ということで、お支払いをしたいと思います。お願いします。はい、確かに頂戴しました。やばい。大量にあったのが1枚だった。いや軽すぎる。しかも
秀吉になってる。楽しみですから、僕やっぱ昨日ワクワクしましたもん、久々に。猛暑日ってね、何歳になってもワクワクします、ね、なんかあんま寝れなかったですからね、バイクの動画見たりしてもって。携帯見始めると思うまでなんですよ。そうなんですよ。TikTok とか見始めるといつやめていいか。いや、ほんとすごいですよね、あれ。見てるね、嫌なアプリですよね。嫌なアプリよ。もうあんな。時間取られまくり。もうあんまり言うな。俺 TikTok だよ。上向きがリザーブ、下向きがオン。ガソリンが多い時に下向きのオンで、少ない時に上向きのリザーブ、はい、で今あんまたくさん入ってないんで今上向きになってます。帰りにガソリン満タンにしてもらったら、これ下向きのオンにしてもらうんですけど、オンでしばらく走ってると一回疑似的にガス欠の症状が起きるんですよ。要はそこで一回ガソリンが減ってきてるよっていうのを乗り手に知らせるんですよ。で給油しに行くっていう、そのためのものなんですね。じゃあオンで乗ります、スススってエンジン調子悪くなった、ガス欠の症状出たってなったら上向きのリザーブにして、ちょっと残ったガソリンを今度またリザーブで使うんですよ。はい、そのタイミングで速やかに給油しに行くっていう。あ、なるほど。ガソリンタンクの中にそのガソリンを吸う口が2本あると思ってもらって、はい、1本が、まあ、長い吸い口があって、もう1本が短い吸い口があるんですよ。でガソリンがたくさん入ってる時はこれ長いのでも吸えるんですけど、これ減ってくると吸えなくなるんですよ。で減ってきたらリザーブにすることで今度短い方でガソリンを吸うようになるんですよ。その時ってまあ多分ガソリン量的に多分3リッターぐらいしかもう入ってない状態になるんで、すぐガス欠するわけじゃないんですけど、ちょっと早めにはスタンド行ってくださいねっていう、そんなイメージになるんで。なんで基本は上向きってことですか？基本はね、下向きです。下向きのオンで乗ってもらって、でガソリンが減ってきました、給油しなきゃいけないタイミングを迎えたらこのリザーブにするんですよ。へー。その切り替えるタイミングっていうのがさっき言ったその疑似的なガス欠っていう。ずっと下ずっと下にしてて、うん、はい、調子悪くなってきたなと思ったら上にしてすぐもガソリン入れに行って、ガス欠の症状なんでそのガソリン入れに行って、はい、そういうことです。全然わからなかった。その間挟んでですね、キャブレターの中の貯蓄されてるガソリンも全部空っぽになっちゃってるんです。であとはちょっともう乗りながら慣れてもらってになっちゃうんで、まあ、分かんなかったらもう電話しても分かりします、ね、おーっと、めっちゃ可愛い。可愛い、すぐ分かるし。もう終わりですか、これで。じゃあこれで説明終わりなんで。やります。じゃあエンジンかけるとこからかな。うん、やってみよう。ちょっと試させてあげてください。心配でしかないんで。マジ怖い。行きますか。じゃあいよいよ行動。じゃあちょっと、はい、ありがとうございました。セブンスターサイクル、モーターサイクルさんにぜひ皆さんバイク見てください。中古屋さん限定です。基本中古、新車も言ってくれたら取り扱って。なるほど。はい。でもいい方たちです。ぜひお願いします。お願いします。ありがとうございます。本当に。乗っていきたいと思います。頑張ります。緊張するな。うわ、緊張する。
がすごいな。かっこいい。安心です。後ろも友達が守ってくれてるから安心です。なんと車線変更できました。いやー怖かった。いや安定してるよ。もう何回も守ってもらった車線変更の時。どっかで左折でしょ。多分そうです。行きます。そのまま行っちゃうね。ありがとうございます。ありがとうございました。今日はありがとう。楽しかった。本当にまっすぐですかね。ありがとう。本当にまたぜひツーリング行ってください。ぜひ行ってね。こちらこそ。また連絡。はい、またありがとうございます。帰ってきました。まあ、まだ途中なんですけど、家のこの後は僕の家に帰っていくんですけど、もうメンバーとも解散して最後怖かったな。こうやって俺こっちやから、あっちゃーねちゃんと車線変更の時守ってくれるのよ。後ろをこう先ね。まあということで、まあこれからちょくちょく、もし好評であればバイクの動画上がると思うので、ぜひ皆さんコメントとチャンネル登録と高評価してください。では僕もこれ最初で最後になります動画に出てくるあんだけお金払って最初で最後になるから、ということでぜひチャンネル登録高評価してください。バイバーイ。追いかけるのちゃうね。いつか見せてやるぜ打ち上げ花火、痛みなんてもう後回し、苦し紛れの悪あがき。